はい、こんばんは。山亮と申します。さあ、解決山ペディア、もう何回目か分かりませんけどね、取り続けて。さあ、次もね、行ってみましょう。さあ、今日もね、新しい記事を見てね、山田さんのね、博識っぷりをね、見せびらかしていこうと思いますよ。ということで、いきますよ。さあ、お任せ表示をポチッとね。さあ、今日は何が来るかな。またチンプチン、そろそろチンプチン。まあね、キックボクサーですね。鶴谷武選手ですね。はい、鶴谷武さんは、1978年5月1日までね、日本のキックボクサーということですね。東京都新宿区出身で、ニュージャパンキックボクシング連盟の、オグニジム所属ということですね。東京都立世田谷泉高等学校でいうのかな。旧、これは烏山工業高等学校でしたっけ、烏山工業高等、間違ってたらまた記事の方でね、当然知ってるんですけどね、ちょっとしたね、言葉のね、あやというやつでございますからね。いやいやいや、まあ、間違って万が一ね、ちょっとね、正しい知識これじゃないのっていうね、あれ見たらね、コメントでいただきたいところですけど、ということで、卒業の方で、2009年の4月26日に、高橋幸光さんですかね、対戦し、ロブキックとパンチで成功で3-0の判定勝ち、おお、すごいですね。で、2011年1月23日に、後半、これは、元木さんですかね。元木さんじゃないかな。うん、ですよね。うん、いやいや、知らない。私、博識ですから知らないことなんてないはずですけど、うん。止まったところをパンチを集め、ところへパンチを集め、審査の判定書類を飾り、ランキング入りを確実にしたと。すごいですね。で、2011年8月に3ラウンドで決着をつかず、延長4ラウンドにて、あ、そこで切るんだ。藤司。日本、漢字の勉強、いや、知らない漢字なわけないでしょうね。いや、の足が止まったところでパンチを集め、審査での判定勝利。そこですね、足を止めるだけね、それだけ体力を使わすってことでしょうね。いや、すごいね。2012年4月29日に1、2ラウンドパンチとローで手数を増やし、右ロー、左ボディ、右ストレートを当てると、3ラウンド、龍騎かな、が、パンチで前に出るが、鶴谷は、膝蹴りと右ローを当て判定勝利すると。で、2012年6月24日に右ストレートを当てて応戦するも、これ何戦か書いて何戦かを書いてほしいなぁ。ウィキの編集のちさんと思いながら、右ストレートを当てて応戦するも、鈴木は分かるぞ、が右ストレートから、左右の連打や左ボディを織り交ぜながらのパンチコンビネーションで攻め、有利な展開になる。鶴谷も、右ストレートやバック肘を狙い、終了直前には肘で、鈴木の右目肘を切るもかな、反撃及ばず同門対決で敗北を喫した同門だったんだ。お前も全てを知ってるはずですからね、私は。2012年8月26日、試合は、序盤から、左右に胴を打ち分け、優位に立つか、終盤苦しい場面が見られた。しかし、持ち前の粘り強さには持ち出し勝利した。これに至っては誰と戦ったのかわかんねえや。2013年2月17日、課題のスタミナを克服し、終始リードを保ち判定勝利した。これも、もはや、相手が誰なのかわかんない。これ見たらわかる？2013年2月は、海優だから、さんかな。15試合で9勝6敗と、すごいですね。いうことですね。という選手がいて、キックボクシングもね、またね、格闘技はね、
小さい頃にあんまり見させてもらえなかったっていうのもありましてね、詳しくはねない方面でございますかね、それほど専門的に詳しいわけではないね、ところではございますけども、あの実際にして試合とかなかなかその会場にね行ったことはねちょっとないですし、あのご時世ね、なかなか行くのも難しいですけど、まあ実ってね、いわゆる休憩とかでね見ててもね、やっぱしね、すごい迫力ありますよね。アメリカとかのね方のやつとかだとね、結構無料でね、インターネットで見れるのもあるんで、英語放送ですけどね、だから逆に言うと解説とかはね聞いててもね、あまりよくわからないですけど、いや英語わかるはずだな、山田さんはね英語もバッチリわかるはずなんですけど、まあちょっとね専門用語は多いからかな、ちょっとねなかなかわかりにくいところもあったりするんですけど、でもやっぱり迫力とかやっぱすごいですもんね。ああいうの見てるとね、すごいなと思いますね。逆にできないねことをね見るとね、白色ですけど、どうしてもねスポーツ苦手ですからね、山田さんは。まあ白色的な分仕方ないと、いうことでね、逆にね、まあ、ねこの地力でね、スポーツもできねえって、お前どんだけダメ人間なんだって話なんですけどね、そこは突っ込んじゃダメだということでね。まあ、とりあえずね、何はともあれね、キックボクシングをね、面白いですからね、ちょっとね、またね、いろいろとね、見ていきたいなと思いますよ。ということでね、今日もまたね、新しい知識が身につきましたね。ということで、この動画ね、これぐらいで締めたいと思います。どうも、ご視聴ありがとうございました。